リクシリのユニットバスで浴室のカウンター。この間すごい汚れを見つけて動画にしたのですが、コメント欄からカウンターを外すととんでもない汚れということを教えていただいたので、今回はこちらのカウンターを外して掃除してみたいと思います。やはり隙間からも水が染み込んでいるし、簡単に取れるタイプもあるみたいだけど、これは無理ですね。レジでカバーを外してから。よく見るともうすでに気持ち悪い。外れそうですね。では外します。かなりの汚れとなりますので閲覧注意です。最高に気分が悪いですね。マジでやばい。さらに外します。本当に気持ち悪くてすいません。はい、こんな感じ。マジでやばい。ではね、洗浄します。石鹸みたいなのがジェル状になって溜まっている感じ。いや、気持ち悪い。はい、洗浄完了。水分を飛ばして、コーキングされていたので適当にコーキングして、少しね、乾燥させます。こんな感じで乾いたら蓋をして、ネジもね、きれいに洗ってます。
い、完了です。もう気分的に全然違いますね。この微妙な隙間が怖くて、汚れ具合によっては抗菌をねしてみようと思います。この商品を販売しているリクシルさんはどう思うのでしょうか。定期的に電波外して掃除を推奨しているの、それとも見えない汚れは OK ですか。 2,3 年の使い捨てじゃあるまいし、まあ事情を知っている社員は絶対買わないでしょうけど、おそらく普通の家庭では掃除していないと思うので、10年も経てばとんでもなく汚いでしょうし、匂いなんかも絶対あると思う。せめて内部に水が入らないようにしてもらわないと絶対やばすぎ。もはやリコール案件。掃除できない状態で30年とか経過する家庭があるのかと思うと気の毒で仕方がないです。はい、こんな感じです。同じリクシルのユニットバスでこのカウンターがついている方は外してお掃除を推奨します。なんかお風呂に入るたびに隙間が気になってダメですね。耐えられないので抗菌をねしたいと思います。簡単に剥がせるので失敗しても大丈夫です。はい、こんな感じで、あとは24時間乾燥させれば完了。ご視聴ありがとうございました。